ですね、ツイッターの特徴として、リアルタイム性というのがあります。タイムリーなんです、非常に。だから例えば、野球速報とか、今何対何で勝っていますとか、日本頑張れみたいな、そういった投稿が非常に多かったり、あと最近よく見るのがテレビの生放送でツイッターで投票を呼びかけたりとかしてません？あれも非常にリアルタイム性が高いので、メディアの人も選ぶ傾向があります、このツイッターを。次の SNS いきますね。はい、次がインスタグラムですね。月間アクティブユーザー数が2900万人います。フェイスブックを越してくね。越しましたね。実は若い子は非常に多いですね。特に女の子はね。そうですね。10代20代の女性がそうなんです。もう特に10代20代の女の子が非常に多くて、これもFacebook 社がやってるんですね。で Facebook が先に出てきたのに、その後に後追いしたインスタグラムがさらに、その理由としてはやっぱりファッションとかライフスタイル敏感な女の子のシェアが強い、すごく多いんです。最近だとインスタグラムのインスタ映えって聞いたことないですか？はい、インスタ映えって映えるなんていうのがね、流行語に去年ちょっとなったりとかしましたけど、僕も何回かインスタ映えの写真をね、街に出て撮ろうと思っていろいろちょっとカメラもね緊張してやってみたんですけどね、いかんせんちょっと自分おっさんなんでセンスが悪くてそんなにっていうやっぱりこういうのは、女性がやるのがいいと思うんですね、インスタグラムは。だから会社に例えば女性がマーケティングやってて、女性向けの商品を置いてる方だったら、インスタグラム、担当者に女性を置いてインスタグラムちょっとやってみてみたいな感じで言ってあげるといいかもしれないですね。はい。先ほどもちょっと重なるんですけど、利用者は情報発信志向が非常に強い女性、特にインフルエンサーとか、あとカリスマの女性ですね、こういった方たちが利用しているので、そういう人たちに向けてのビジネスですねがいいと思います。はい、旅行地に行った時にハッシュタグ検索して、例えば僕も去年だったかな、伊豆行って、伊豆で何か美味しいご飯を探したいなと思った時に、やっぱり最近だと結構グルナビとかを見るよりも、ツイッターのハッシュタグだったりとか、インスタグラムのハッシュタグからそのお店に行くっていうケースが多いんで、だからお店の人、例えば服屋さんだったりとか、店舗を持たれている方、グルメのお店を持たれている方だったりとかは、その商品の写真をうまく撮って、でハッシュタグと一緒に載せてあげると、ちょっと違ったお客様、違ったっていうのは若いお客様がご来店になる可能性もあります。ただですからね。建築設計のお兄ちゃんがいたんだよね。はい。インスタグラムだけを集客してる。毎日 4,5 枚あげるらしいけどね。それだけ非常にインスタグラムって波及力が高いんですよね。それもハッシュタグってことをやらないと半減だよね。そうなんです。ちょっとここにそうハッシュタグ教えて。ちょっとここにコツがあるのでハッシュタグというのはすでに定番となっているハッシュタグ、例えばジャンルとかブランド名、これをシャープをつけて、例えばシャープアディダスとかシャープユニクロとかっていうふうに投稿してあげるんですね。でもしくは、感想やコメントですね。例えばシャープ今日はちょっと寒いとか、シャープ室内はあったかいとか、そんな感じで投稿してあげるんです。でただね、闇雲にハッシュタグを自分で作ったとしても、それって自分だけのハッシュタグだからコミュニティ形成しにくいじゃないですか。で、今日ちょっとだけご紹介するのがタグジェネっていう、ちょっともしよかったらメモっといてもらえるといいんですけど、タグジェネ、このタグジェネっていうのが、そのハッシュタグを簡単に作れるツールになります。タグジェネ、タグジェネ、カ
カタカナでいいですよ。ですね、https://tagenic.com です。トップで出てきたタグジェネで。それですね、タグジェで。カタカナで出てきた。タグジェネでいいです。そうです、これです、これです。はい、タグジェネが生まれ変わりました。もうずっと前からサービスやってるんですよ。皆さんあまり知らないので、別に僕が作ったものじゃないですけど、これすごくいいので、使ってみてください。こういったものを利用して投稿すると、たくさんの人に広がるので、いいねとかリツイートとか、もらいやすくなります。いいねとかってもらって何があるんだろうね、ねえ、あれなんだろうね。何が嬉しいんかなと思って。もう完全に個人で使うんだったら、自己主張ですよね。いや、なんかお金が入るとかそういうことは関係ないですね。そうなんですね。僕のいいねの使い方は、いいねしてきた人の名前がずっと出るじゃないですか。こいつ俺のこの投稿にちょっと気にしてくれたねとかね。そういう使い方もちろんありますね。そうすると今度こそメッセンジャーで「岡田君ありがとうね」って言って個人的なまたコミュニケーションが取れるっていうのが僕のいいねの使い方だね。せやさん、僕にもいいねくれるもんね。そうですね。ビジネスではそういう使い方いいねで拡散してくれる人が増えると広がりが大きいわね。そうですね。だから仲間でどうでもいいやつは拡散しちゃうと信憑性がないけど、本当にいいねと思ったらシェアしてやるとものすごく喜ぶがこの人がありがとうねとか言って知らなかった。と関係がキュッとこうなるよね。そう近くなるんでシェアしてあげると。この後ちょっとシェアのことについてもお話しするので、あまりこう。じゃあ次に進みます。ごめんなさい。インスタグラムで特に注意すべきことはやはり画像なんで、その写真をどうやって撮るのかっていうことですね。これ注意しておいていただきたいんですけど、見ていて可愛いなとか美しいなとか、ちょっとね幸せになるような工夫をしてあげるといいと思います。とにかく見る人の心理状態になって写真撮ってあげてください。非常に難しいんですけど、でもすっごく大事。